公園で楽器を練習するときに気をつけるべきこと3選。事情があって家で楽器が練習できない人もいると思います。僕もずっと公園でウッドベースを練習していましたが、長年の公園練習の経験から気をつけるべきことを3つまとめます。1、譜面が飛ばないようにする。タブレットなどで譜面を整理するか、洗濯バサミなどで譜面を飛ばないようにすることが大事です。風結構吹きますからね。2、練習メニューを決めておく。公園に行ってから何をするかを決めるのではなく、先に練習メニューを自宅で決めておくことが大事。公園で練習メニューを考えているうちに雨降っちゃうなんてこともあります。3、適切な服装を、当然だけど夏は暑く冬は寒いです。それなりの防寒暑さ対策を整えましょう。夏は蚊に刺されるので虫除けスプレーも必須。ただ最近の、真夏は暑すぎるので真夏の公園練習は諦めた方がいいと思う。ちなみに都内のおすすめの公園楽器練習スポットはこちら。動画本編はキャプションから。